さあ、ポケモンハートゴールド続きやっていきたいと思います。頭突きを覚えてるってとこですよね。覚えたんで。確か、32番街で待ってるぜってのがあったんで、じゃあ32番街に戻りましょうか。ジャンプしていけんのかな？どうですかね？ね、やることがめちゃくちゃ多くて、岩落としが減ってきましたね。あ、なるほどね。ちょっとメリーボンを育てたいですよね。育てたいやつだらけなんですよ。ああ、全然だな。これ、差しでやったら、ダメなんじゃね？負けるやん。いや、ギリいけるか。ですよね。ブリーン行きますか。ブリちゃん。そう、あと少しだ、頑張れ。こっちが9勝行かれたら終わりですからね。3体使ってギリギリですよ。しかもちょっとしかもらえないですね。3人にしたんで。ジャンプして、あ、ですよね。一回戻って32番にして、頭突きでいけるぜってのが結構ちょこちょこあるんですけど、正直ここは雷属性でいきたいぐらいなんですよね。おお、いいじゃないですか、頭突きも。何だったっけ、ウバメの森では木が薄そう、空も見えないほどに薄暗く、足元の音、あ、だったね。これ結局カモネギは関係あったんですけど、とりあえず回復させて32番道路、休ませて32番道路で、確か対戦するしてましたよね。でカモネギも助けたから、おっちゃんに何かしてもらえるんですけど、ほら今、あ、やっぱね、持っていかえフレンドボール、これは会心の敵敵で、それで捕まえられるかどうかポケモンと勝負してみ、ん、捕まえるかどうかポケモンと勝負してみ、ヤドンね。あ、フレンドボールか、1個しかないんですかね。でもなんかこのボンゴリでボールを取れるってましたよね。ちょっと使ってみますか。ボール4つあんのか。捕まえた野生ポケモンはすぐに懐いてくれ、ちょっと変わったボールか。普通のボールは、すぐに懐いてくれるっていうのが分かんないですけどね。素早さの高いポケモンですね、ちょっと変わった。それでは釣り上げたポケモン使う。ああ、なるほどね。でも、また作ってくれるってことなんですよね。まあ、ちょっと使ってみましょうか。まあ、まず行くところは32番ですね。そっか、ここも結局、
やんね。あれ33番。ちょっと待ってくださいね。この上が32か。土砂降りやないか。この、そうか、洞窟を透けた先にあるわけですね。この雨の再現度もいいですね。寝るときには雨の音聞きながら寝るとか、焚き火の音聞きながら寝るとかしてますからね。結構おすすめですね。確かここはわざわざフラッシュとかしなくてもよかったんですよね。どんなやつが出てきたんでしたっけ？あ、こらったか。まあ、基本ワークと、当てようよ、そこは。そこは当てようぜ。あれ、当たんないな。属性が悪いんすかね、早い系と。あ、走るとすぐ合うな、やっぱ。まあ、サンドいたかな？サンドが進化したら強いんですよね。確か。ポケモン GO での知識ですけど。ちょっとこれは。早速あのスピードボール的なの使ってみましょうか。スピードというか。さっきもらった。フレンドボール。懐くか懐かないかジムバッジを持ってるかどうか次第な気がするんですけどね。正直サンド育てたいな。ネズミポケモンなんだ。地面ね。どんなに高いところから落ちても体守る。へえ。なるほどね。くるって丸まれるから。だから地面ってことなんかい？確かサンド育ったら強いみたいな。ポケモン GO でそうだった気が。金曜日になるたび洞窟の奥からポケモン鳴き声。金曜日か。ってどれくらい進めたんで、確かこの人と番号交換したの覚えてんだよな。イワークね。イワークとイワークしますね。圧倒的、締め付ける。なるほど。あんま言わどうし、あ、いまいちっすね。あ、ダメだ。じゃあ交代しよう。なるほどね。今閉められてるかなんかってこと？ちょっとじゃあデバフ入れますか。おー、よかった。あ、なるほど。締め付けられてると戻せないのか。いいね。他にもいいキャラが、ああ、石つぶてね。進化体、進化前体、進化後か。硬っ。やっぱ一回デバフ入れて。から入れた方がいいっすね。あ、でも上がったから。あー、でも、減らしてから上げた方が、効果的なわけですね。
すぐ会うな。まあいいですけど、全然。倒しゃいだ。あ、来た。サンド。どうしてもサンドって言うとサンドカンジュニアって名前が出てくるんですよ。サンドカンジュニア確かプロレスラーだと思うんですけど。こう考えると デバフって便利ですよね。今当たんなかったよね。下がってから上がるとそうでもないというか、むしろ防御力が下がってるっていうのは分かりますよね。計算式の話なんでしょうね。10のが20になるよりも 5が10になるみたいな、半分になってから。数学、大式メタ、わしのポケットこれから出ない。出ない。中山きんに君スタイルですよね。取ってないやん。出るのか出ないのかい。どっちなんだい。出ないってやつですよね。もうあれ20年ぐらいやってますからね。お、こいってなかったか。明るければ洞窟は怖くない。強ければポケモンは怖くない。あ、炎吹きをね、乗りやすい。ロコン。これは強いでしょう。まず属性落として。まあ、ちょっと一発入れてどんなもんか。あ、急所に当たったんだ。一発じゃん。いや、効果抜群だったんだ。属性が合ってたわけですね。正直、ロコンめちゃくちゃ、人のポケモン欲しくなるからね。フラッシュ。そのお金も大事だから。このポケモンが炎で照らしてるから、この、なるほどね。フラッシュいるかなと思ったんですけど、フラッシュがいらない理由はこういうことか。ここ来てないんですよね。32番に行こうとしてたんですけど。ディフェンダー。なるほどね。だからバフの、もうボールでかけれるってことですね。岩石封じ。なんこれ。すぐ。忘れないように。岩石封じって何？岩を投げつけ攻撃して落ちた岩が動き封じ。なるほどね。素早さを封じるわけだ。動きを封じて、なおかつ素早さも下げるわけですね。なるほどね。なんか名前だけ聞いたら、相手が岩を投げてくるのを封じるかなと思ったんですけど、投げて封じるってことですね。二つの効果があるってことですね。正直な話、同じ敵でも性格で能力値の上がり方が違うから、だから性格も調べたきゃよかったっすね。ちょっと調べようかな。コメントで言ってもらったんですよ。その性格によって育ち方が違うから。あ、モーターボールもそんなにないな。狙いの性格が出るまで引きつけるみたいな。捕まえてるやつは基本的に捕まえてた方がいいような。そうか、1回目は分かるけど2回目は分かんないのか。それは完全にガチャですね。ここが32番か。どこに、今日のポケモンジムで鍛え直して。だいぶいけるところが変わったでしょう。この先は頭突きかな。結局でも頭突きしても敵が出るってことなんですよね。だからこのポケモンをゲットできる。おー、たまたま。やば。コンプラ違反にはなんないかなやつですよね。
コンポラージュ OK か問題ありますよね。でもそういう風に認識する人間の心がダメってことですかね。あー、やらかした、アホや。そんな言うてるからよ、コンプラがどうこうとか。もっかいしたらタマちゃんは来てくれるんですか。ちょっともっかい行くか。これでタマちゃん出なかったら泣くよね。泣くというか自分が悪いんだけど。あ、コウドリね。コウドリもすぐさ。これタマちゃんじゃなかったら泣くけど。ああ、ホウホウか。ホウホウ仲間にしたような気がすんだよな。違和感が強くなりすぎじゃないかい。なんか実は気づいてきたんですけど、これ何回もしてていいのかな。わざわざ岩を削ってできる。たまちゃんが出るまで繰り返していいもんなのかな。あと一回しますか。釣りみたいなもんですよね。まあ、ガチャもそうですけど、あと一回しようって言って、来た来た、小内君から。おはよう。寝坊してない？育ってるかい？なんたね、確かにね。その回キャタピーは特に成長が早くて、そう、キャタピーか。お、マジか。キャタピー入れるか。キャタピーが、蝶々になるんでしたっけ？合ってたかな？だから強くなるって言ってるような気がするんだよな。これ、ホッホーだったら、はい、帰る。やっぱ一発目だけだったんでしょうね。ちょっと、大事にというか。眠ったよ。バタフリーになるはずなんですね、キャタピーが。だから強いってこと。あ、なんじゃそりゃ。アラちゃんが強いのは、当然なんですけど。久々アラちゃん使いますよ。強さが違うか、団地やから。でも、たまちゃん欲しかったなぁ。諦めますか。簡単に諦めるからね。まあ、また、場面転換させて、また来るみたいな。したら変わるみたいな。ちょっと待ってくださいね。もらった、そう、サンドを入れたいなぁと思ってんですよね。せっかちか気まぐれか。羽根っこ、パラス、ホウホウ。なんかそんなに、たくさん集めてんなぁと思ったんですけど、そんなに集まってないなぁ。そっか、これ、タランセリガで、キャタピーは、また別なのか。でも、サンド、育てたいんだよな。でもメリープよりは、あ、ちょっとメリープ預けて、とサンド行きたいんですよ。しかも気まぐれをね。絶対女の子がいいから。おじさん女の子と行きたいですから。そういうこと言うと、セクハラとかなんですかね。めんどくさい時代ですよね。これ、アメトークの
なんかファミコン芸人みたいな、ゲーム芸人みたいで、なのでキリンの川島さんが言ってましたけど、だからまあ言うたら、これポケモンじゃなくてそうなんですけど、女の子のキャラクターがいたら当時クラスの好きな女の子の名前をつける的な、でそのソフトを友達に貸したらもう地獄みたいな、その自分の好きな人がバレるわけじゃないですか。だからね、これね、ポケモンもね、お気に入りの女の子キャラクターにあだ名つけれるじゃないですか。だから好きな女の子の名前つけて、でソフト貸してみたいな、いいよって言って泣くみたいな、今の時代あんまないのかな、そういうのは。好きな女の子がバレたら恥ずかしいみたいな、よう考えたらいいことなんですけどね。それが元になってうまくいく可能性はありますからね。でも問題なのは、僕最近思ってますけど、結局それがバレて、あいつキモいよねみたいなこと言われるのが一番問題ってことですね。このせい、なんだか気になるな。全然関係ない話なんですね。キモいねってさえ言われなきゃ、別にバレてもいいんじゃないか。ニドランか。欲しいなぁ。人なんか欲しくなりますよね。張り切ってる。いいじゃないですか。でもなんでこれ男んこマークがついてるんですか？うん、残念。戦いたくなったら視線を合わせなければいい。ああ、なるほどね。目が合ったらどっつくみたいなことね。意味もなく目が合ったからどっつくっていきます。ヤンキー気質ね。そうか、育てたいんでしたね。三度を進化させたいんで、あ、まあまあだな。攻撃はどれくらい下がるんだ？ああ、もう2、3回一緒のしても、結局、ああ、そうでもないな。下がる幅っていうのは関係あんのか。全然入んないもん。もう交代するか、さすがに。全てあるキャラを変えましょうか、サンドに。岩子はだいぶ強くなったんで。しかも進化後やし。ちょっとね、ほんと、チーム力を上げたいんで。まあ、そう考えたら、見破りにいるか問題はありますけど。スーパーボール。あの女の子がどこにいるかですよね、問題。31番道路でも待たしてるんですよね。今日こうやって今20何分やってますけど、何も進んでないですかね、言うたら。あ、回復するじゃないか。そうなるともう時間かかるから、サンドやったな、偉いね、お疲れ様なんて。あ、いや、お疲れお疲れとかじゃないですからね。あ、お疲れお疲れみたいな、ちゃんとね、気持ちを込めて言わんとね。なんか言うたったからねみたいな、何の意味もない。もう今の時代、種マシンガン。ほう。ちょっとね、技の渋滞が発生してますよ。種マシンガン。種を勢いよく2から6。なるほど、連続攻撃なわけだ。はぁ。多分これも、合ってる属性ってあると思うんですよ。種といえば、植物系だと思うんで。
この属性のやつに入れるといいみたいな。まあ、そんなことで女の子ですよね。女の子ってどこだったかな。これって今カットできるんでしたっけ？あ、もうできるようになってんだ。できるようになったから何って言われたらおしまいですけど。今32番ですよね。あれ？確か32番にいるぜって言ってたんですけど。電話するか。32番にいるって聞いて、はい、かおり、おはようね、聞いてきて。私、ニドランがでね、可愛くてね、それ、うふ、もうびっくりで。そうなの。でもね、とっても、キャー。なるほど。絶対付き合ったら地獄ですね。大変やで、付き合ったら。こっちは32。どっかにいるって言ってたんだけどなぁ。ここってマッピングで教えてくれりゃいいんですけどね。これともある程度の時間経ったらもういないのかな。あ、麻痺はそうか、継続すんのか。まあでも、一回で、出たら、経験値もらえる権利はあるわけですね。愚痴聞いてもらう。あれ、この子じゃなかったかい？今の子だった気がするんだけど。違うか。もう結局来た意味はないんですかね。無視するか。まあ、フレンドボール使えたから、フレンドボール使えましたっせーって、おっちゃんに報告に行くか。釣りってできるんですよね。あれ、釣りってなかったっけ？なるほど。タイミングでクックックって当たったらあげろってことね。釣れないな。なんかボタン押したらすぐ釣れるみたいな。まあ、そうそう。ちゃんとね、アプリで潮目がどうとか見ないといけないんですよ。釣れない時間帯とかありますから。満潮と干潮があって、満潮と干潮の 1時間前後が釣れるって言うんですよね。あと、巻き餌しないといけないから。すっごい細かいことまで言うと。これ、浮きなのか、ルアーなのか、ジグなのか、いろいろ違いますかね、餌なのかで。全然ダメじゃん。全然ダメじゃねえか。モロだから釣れないんですか、ちなみに。言うてたら。かも、海のポケ、おー、なるほど、コイキングじゃないですか。これは欲しい。あ、そうですね。これトゲピーとかだと、
多分アラちゃんだと水と火だからあんまり強いダメージが入んないと思うんですよ。これ欲しいぞ。やめろよ。おし、あぶね。もう怖いから。もらったフレンドボールを使います。やったぜ。これ晒したいね。誰を外すか問題がありますよね。結局魚ポケモン力のない情けないポケモン。そうな、たまに高く飛び跳ねても2メートル越すのやっとる。そうなのか。魚ポケモンが必要な時があるんだったら、もう一回同じ場所でまたコイキングだったら意味ないですよね。意味なくはない。スポットちょこちょこ変えて。この際特にあの岩の近くとか結構いいですから、ね、ポイント狙って。ちょっとあと1頭。さっき聞いた話ですね。ないか、まあ、もうちょっといい釣り竿にしてから釣り屋頑張るか。結局いなかったっすよね。会いに来い的なこと言われて会いに行ったんすけど。あ、これは、あ、ここか。やっほー、私金曜日の金子よろしく。あれ、そうか、金曜、はい、毒針君投げ。そうか、この子じゃなくて毒針。毒タイプの技を覚えたポケモンに持たせてごらん。あと、びっくり、技の威力が強い。なるほど、やっぱそういうのがあるんですよね。そうか、たまたま今日リアルに金曜日なんですよ。だからか、ラッキーじゃん。今日マジで金曜日なんですよ。フライデーなんですよ。なるほどね。それでラッキーだっただけなのかな。そう考えたらついてますよ。じゃあ、30分経ったんで、一回ここで切ろうかな。6時間して、バッチにこう20匹って全然済んでないと思うんですけど。まあね、楽しめてるんでいいかなと思うんで、これからも続けていきます。